恋の骨折り貝について書かれた知恵の宝庫の抜粋、恋の骨折り貝は1598年以前にウィリアム・シェイクスピアが書いた戯曲の題名。しかし、この戯曲が失われた作品なのか他の作品に付けられた別題名なのかはわからない。フランシス・ミアズの知恵の宝庫にはシェイクスピアの戯曲がリストアップされている。その中の喜劇の欄には 次のように書かれている。喜劇では、ベローナの紳士たち、間違い、恋の骨折り損、恋の骨折り貝、夏の世の夢、ベニスの商人を見た、恋の骨折り飼いが、喜劇で、ここに挙げられている、他の作品でないことはわかる。長年にわたって、恋の骨折り貝は、ジャジャウマならしの別題名だと思われていた。しかし、1五十三年、パトズマンが、書籍賞。 クリストファー・ハントの1603年夏の書籍リストを発見した。そこには四折り版として印刷されたものがリストアップされていた。ベニスの商人、ジャジャウマならし、恋の骨折り損、恋の骨折りがい。ありがとうございます。